はい、この表をご覧ください。これは企業の活動の成果を示した表です。この表を見ると、この会社がどんなことをこの1年間やってきたかが分かります。といっても、皆さんが見ても何が書いてあるのかさっぱり分からないと思います。では、これをもう少し分かりやすい表に変えてみます。これが少し分かりやすい表に変えたものです。で、こういう知識は大学で学ぶと分かるようになります。で、ここで簡単に説明をいたします。こちらに、書いてあるのが流動資産というのは1年以内にすぐにお金になるものです。で、こちらに流動負債というのは1年以内すぐにお金を支払うはなければならないものです。で、これを見てもらうと分かりますけれども、お金が入ってくる方がたくさんあります。で、お金は出ていく方が少ないです。で、この差額のことを正味運転資金と言います。で、この正味運転資金が多いということは、この会社は資金に困っていない余裕のある会社だなということが分かります。いい会社だな、万々歳ということになるんですが、果たしてそうでしょうかっていうのがこれからの問題です。ここからそうなのかなということで謎を解いていきます。さて、今の正味運転資金を毎年毎年その差を調べてみますと、この一番下に書いてある大きな数字が毎年の動きです。で、これは金額が大きく揺れ動いていますね。特に最近ですと4709のマイナスということになっています。で、こういうお金の動きが激しくなっているということは、日々の支払いとかに突然苦しくなってきているということが分かります。実は大きな資金を持っているように見えるけども、実はないんじゃないのかなという、そうかどうかは調べてみないと分かりませんが、そういう謎が出てくるわけです。で、これを探していくということになります。ということで、もう一度こちらの表をご覧ください。で、こちらの表を見ると、流動資産で1年以内にお金になるものをもうちょっと中を見てみると、現金預金というのはそのままお金ですから問題はないんですが、ここに、新しい言葉で皆さんわからないと思いますが、売掛金という言葉があります。実は会社というのは物を売るとすぐお金にはならなくて、後からお金をもらうという仕組みになっています。で、この後からもらうっていうのが、後から本当にもらっていればいいんですけども、もらっていない可能性が高いということになります。これが 29% もあるということになります。で、そうするとこれおかしいんじゃないのということに気づきます。で、そうするとこれはなぜなんだろうということで調べていくということになるわけです。で、こうしたこういろいろなものを探っていく。で、もう一つ気づくところは2番って書いてあるんですが、お金はあんまり入ってきてないな。この会社、ものづくりの会社なんですけども、ものづくりをしている割には、ここで ② と書いてあるのは、もう一つ疑問があって、ものを作っているのに、固定資産というのは工場とか機械とか、そうしたものが入っているんですが、あまりないじゃないですか。ここでものが作れているのかな。新しいものをお客に提供できているのかな。いろんな、この表だけでいろんな疑問が浮かぶわけです。これをどうやって追いかけていくのか。まずは追いかける前に、こうした疑問を持つことが大学では大切です。で、この問題を探していくということを大学の学びとしていくわけです。そこで皆さんに、大学で学ぶということをちょっとお話ししたいと思いますが、最近では
新型コロナウイルスで毎日テレビで報道していますが、そこで皆さんが目にするものはデータですとか表ですね、グラフが毎日上がってます下がってますというお話になるわけですが、そこから私たちはこれからどういう生活をしていいのか、どうしていったらいいのかということを判断していくわけです。そのデータを見ることによって将来の私たちの生活を考えていくということになります。そこで私たちは大学でデータを読む力というものを身につけてほしいと思います。そのデータを読むことによって読む力があればあるほどその中からいろいろ読み取れるわけですから問題の発見をすることができるということです。読む力がなければああそうなのかで終わってしまうわけですね。でその力をぜひつけてほしいなというふうに思います。そこで本学では経済学部の中に AI データサイエンスというものを作っております。これは新しい時代に向けたそうしたものの新しい教育内容になります。でこのデータサイエンスを学ぶことによって皆さんの将来という可能性が非常に高くなるのではないかなと私たちも思っているところです。ぜひ本学に来て経済学を学んでほしいと思います。どうもありがとうございました。